屋の小部屋へようこそ。はい、今日はですねちょっと趣向を変えまして、いつもね女子プロの綺麗どころがいるんですけども、今日は久しぶりに一人です、ね、今回ですね家でもできるゴルフの練習について話をしてみたいと思います、まあ、皆さんねゴルフの練習してますか？よくね聞くゴルファーこういう方です。いやー今日もスコア悪い、全くダメやとか、全然上手くなんない、え、練習とか結構行ってるんですか？行ってない、じゃあ上手くなんねえよっていうね、練習しないと上手くなんないんですよ。今日ね紹介するのは、暑い夏でも快適ゴルフのスコアアップのために練習ができるおすすめの商品、こちらです。ダイヤオートパッド HD、ね、こちらを皆さんにご紹介。先月ねビジネススピリッツのコーナーで教えてもらったんですけども、皆さんもう使ってますか？佐々木はねもう使ってて、もうパターの名人に、ね、なっちゃったんですけども、さあということでね佐々木やってみましょう。このね、じゃあお前パッドの腕前どうなんだってね思うかもわかんないですけど、これ見てくださいね。だいこれね全長 2.5 メートルですね、皆さん 2.5 メートルぐらいが入れ頃、外し頃とよく言われます。でも 2.5 メーターぐらいを完璧に入れればスコアは10打縮まります。はい、ということでね佐々木が練習したこのまずね1メーターね、1メーターは確実に入れたい。 PGA のプロゴルファー 95% 入るらしいですね。さあこちらですね、まっすぐ引いてまっすぐ出すだけです。はい、インね、ちょっと左端ギリギリでしたけども入ればいいんですよ。あ、音が静かでいつ帰ってこなくか分かんなかったですね。これね、これだからいろんなね距離でもできます。じゃあその時ね、じゃあ 2.5 メートル。あー、これぐらいのバーディーパット入れたいですね。しかもね、この白い線がしっかりね目印になってるんで、この通り打つだけです。まっすぐ引いてまっすぐ出す。はい、ナイスバーディーね。皆さんこちらでね、この暑い夏も乗り切りながらですね、皆さんにぜひゴルフを上手くなってもらいたいということで、今回はですねダイヤ株式会社さんのご協力を得て、視聴者の方にこのダイヤオートパッド HD をプレゼントしちゃいます。打ったボールがアドレスの位置に自動で戻る静音オートリターン機能を採用した電動パターマット、ダイヤオートパッド HD、 返球距離調節ボリュームも搭載。最大 2.5 メートルから1メートルのショートパットまで好きな位置に返球を調整することが可能です。高低差も2センチとなだらかなので、実践に近い距離感で練習することができます。今回はこちらのダイヤオートパッド HD を視聴者の方にプレゼントします。ご家庭でスコアアップのために練習ぜひしてみてください。ということで佐々木もこれからもっと練習します。今週の小部屋はこの辺で、皆さんパッドが命。